ャンプ場では、戦時中に飢えて亡くなった兵隊さんに、毎晩食べ物を備える習わしがある。もう二度と空腹のまま、さまよわせてはいけません。と、オーナーは語った。けれど N さんは笑いながら、備え物を手に取った。何これ、湿った煮物に、冷えたおにぎり、こんなの備えるとかウケるんだけど。彼女は煮物を口に運び、吐き出した。何これ、猫でも食べないわよ、そして子供におにぎりを渡し、自分の分もかじったが、再び吐き捨てた。その夜、焚き火の炎が不自然に揺れた。ふと見ると、軍服姿の兵士たちが、焚き火の向こうに立っていた。誰も声を出せなかった。動けなかった。田園空気が固まったように、その場に縫い止められていた。そうだ。もう食べるものはないのか。その目が N さんをゆっくりと見据えた。やめてこないで。その時、焚き火がはぜ、燃えた焚き火が彼女に向かって飛び散った。一瞬で火が服に燃え移り、N さんは悲鳴を上げて倒れた。ママ友の一人が金縛りから解け、必死に水をかけて火を消したが、N さんの腕と顔は赤黒くただれていた。数週間後、私は病院の前で彼女を見かけた。包帯に覆われた顔、げっそりとした体。何を食べても受け付けないの。ずっと空腹なのに、怖くて食べられない。私は思った。兵隊さんたちは、上の痛みをそのまま返したのだと。